RC RC 東吾。はい、こんにちは。はい、こんにちは、アードソルです。はい、じゃあです。じゃあです、はい。今日は新商品紹介、前回 UK ワークスの右京社長が登場していただいたんですけれども、はいはい、まあ、新商品の紹介ということでね、なかなか素晴らしい商品だと思うので、はい、千原くんの方にいろいろ解説の方をね、ちょっとしていただきたいと思って、はい、解説の千原です。よろしくお願いします。まずはこれです。 GRK のコンバージョンキット、シャーシ名がアルティメイトっていうんだ。アルティメイトですね。これはね、あの GRK のコンバージョンって最強 GRK 最強決定戦の公認も、取れてますか。はい、なので最強決定戦で使えます。使えます。あ、じゃあそれだったらもう安心して買えるね、はい。まあ、コンバージョンキットっていうことなんですけれども、何で使えますか。 GRK5 と GS エボで GRK4、 このコンバージョンキットなんと、うん、その全部の GRK でコンバージョンできます。え、全部使えるの。全部使えます。今まで全部使えるコンバージョンっていうのはなかったかな。そうですね、どれからでもコンバージョンできるというところが、まあ、一つの売りになってます。あ、それはいいね。実際についてるところをちょっと見ていきたいと思うんですけど、じゃあまずここにじゃーんと3台、左から順に GS エボのコンバージョン、うん、これエボ、はい、これがエボね。はい、はい、でこれが GRK4、 これ僕が GRK4 S させていただいたシャーシなんですけど、はい、これ GRK4 からコンバージョンした形のものと、これが今柴田さんで最新の GRK5 からコンバージョンした状態のもの。今回のアルティメットコンバーは、うん、まあ、普通の他の他社さんのコンバージョンと一緒で、はい、基本的にはあのメインシャーシの方と、はい、アッパーデッキっていうところの、基本的にはそのセット、このメインシャーシが多分今まで結構ねないような特徴的なものになってて、うん、はい、GRK の、ね、コンバージョンって結構幅がワイドなやつが多いと思うんですけど、うん、まあ、今回多分ね、今出てるコンバージョンで一番細いんじゃないかな。いや、細い細い、まあ、稲妻デザインとかね、ちょっとシャレたそうですよ、ね、デザインも入ってて、まあ、ちょっとかっこいいようなデザインになってます、うんうんうん、でここの写真もね、結構いろいろな機能があって、はい、特徴としては、うん、あのシンメトリカルデザインというところがあって、はい、板自体がすごい左右対称になってます。ちょっとこれ私の GRK5 なんですけど、はい、GRK5 の方、ちょっとすみません、これ GRK4 のコンバージョンになってるんですけど、うん、これもね、形としてはあのシンメトリカルという左右対称のデザインになってるんですけど、はい、バッテリーホルダーっていうのが、はい、GRK っていうのはこの2点止め式のやつが使ってるっていうところで、うんうん、右と左で剛性がやっぱり若干違ってくるというところがあります、はい、そこを解消するために、今回デザイン自体はもちろん左右対称で、はい、バッテリーホルダーっていうのを別体で起こしてやって、それをセンターから吊り下げてやることでネジのネジ穴の位置も、まあ、左右対称、うん、どこでどういうふうに吊り下がってる？ですね、バッテリーホルダーが、うん、このカーボンプレートでバッテリーホルダーが付いていて、うん、あるある、うん、この奥の、はい、モーターマウントの近くのセンター付近で、うん、バッテリーホルダー自体を、あ、ごめんなさいね、止めてる、 この辺で止めてるとね。はい、そうですね。なんでバッテリーホルダー自体がシャーシから浮いてるね。そうですね、フローティングした状態、ね。あ、本当だ。まあ、ツーリングカーのシャーシとかはよくそうなってるんですけど、左右でもう使っているネジが、はい、均等に左右対称になっていて、まあ、なるべくセンターに寄っている、うん、まあ、シャーシの左右のねじれを、はい、まあ、均等化する、うん、これはね、バカじゃ作れないよ、はい、でなんで今回したの、その、うん、バッテリーフローティングで、うんうん、左右シンメトリカルデザインを採用したかっていう特徴がこの第2のこのシャーシの特徴になってて、はい、このスリットが入ってます。はい、あります、線ね。はい、で実際このメインシャーシ自体、うん、このリアセクションとつながってるところっていうのはここしか実はないです。ここの真ん中のこの幅しか実はつながってません、うん、まあ、基本的にすごいしなりが強いシャーシになって、うん、はい、でまあ、こうセンターにこうバッテリーホルダーがあったらこのシャーシのフレックスっていうのを阻害しちゃうので、うん、まあ、今回こういう バッテリーホルダーの方式を取らせてもらって、なるほどなるほど、シャーシのねじれっていうのを生かしたコンバージョン。なるほどね。このシャーシのねじれっていうのが、うん、基本的にこう車の動きに今すごい効いてくるというところで、はい、今だと特に結構ねアッパーマンとかを調整して、うん、例えばコーナリングの特性を変えたりとか、はい、してると思うんですけど、結構もうセッティングがシビアになってきて、うん、あんまり変えたくないっていう人が結構多いと思う、はい、でそういう時にこうシャーシの剛性、しなりの剛性っていうのを
調整してやることで実はステア特性っていうのがすごい変えることができるので、はい、今回それも変えれるように、うん、ここにで前と後ろのシャーシュのをつなげることができるプレートが別体でついてます。あ、こういうふうに溝を掘ってあるんだ。そうですね。具体的にね、この板の方でね、はい、見てもらいたいと思います。今回のセット内容、あ、こんなにいっぱい入ってんの。実はね、盛りだくさんなんですけど、バッパーデッキとメインシャーシだけと言ったんですけど、うん、右京さんのこだわりがいっぱい詰まってるので実は結構たくさんついてます。いや、ちょっとびっくりした、こんなにいっぱい入ってんだ。はい、メインシャーシの方と、はい、で、アッパーデッキが、うん、リアセクションの部分と、はい、GRK5 用と、はい、GRK4 と GS25 用っていうことで、はい、2種類、2種類、なるほど。で、アッパーデッキの方はこれをリアセクション用と連結させて合成アッパーデッキにして使ってもらうっていうのと、あとさっき説明したバッテリーホルダーっていうのですね。で、あとあのリアケースをかさ上げする、2ミリかさ上げするプレートっていうところがついてます。さっき の, あのシャーシのねじれを調整できるっていうところで、うんうん、これがメインシャーシのデザインなんですけど、はい、うん、先ほど言った通りに、実際メイン前のフロントセクションとリアセクションっていうところがつながってる部分がこことここのサイドの細いところしかないので、うん、まあ、すごいねじれが強いシャーシになってますと、うん、はい、ただやっぱねじれが強いままだといろいろ弊害も出てくるので、はい、こういったシャーシ合成を調整できるプレートも絶対でついてます、はい、こちらの方をメインシャーシの方と接続してもらって、うん、ここをナット止めしてもらうんです。今だとこれ私の GRK4 とかだとナット4点止めで、うん、なるべくシャーシの合成を上げる方向というところで調整をしてます。シャーシの合成を変えることで、うん、まずはこの何もついてない状態っていうのが非常にアンダーステアの特性が強い、なるほど、車が動きになるというところで、うん、逆にこうシャーシを固めていってもらうですね。今4本止めですけど、例えば内側2本止めで、全部止めるのが一番強いんですけど、うん、全部止めた場合シャーシの構成を固くしていけばしていくほど、このシャーシに関してでいうとすごいフロントが効くようになってきて、なるほど、オーバーステアな特性になってきます。なんで、あ、ちょっと今日あのちょっと路面が滑りやすくて、うん、まあ、走りづらいなっていう時はちょっとネジを取ってもらって少しなんだ、はい、特性にしてもらうだとか、うん、逆にもう少しフロントが強い車が好きだなっていう人はこうシャーシ合成をネジをナット止めてもらってシャーシ合成を上げてもらってっていう、コンペ系のでも戦えるようなこうシャキッとした動きになるかなっていうふうに、はい、思います。 で今回もう一つこのギアボックスを2ミリ上げるっていうのが標準の仕様になってます。でその理由っていうのが、はい、GRK のドライブシャフトとサスアームの動きっていうところで、はいはい、で、まあ、右京さんとか僕もそうなんですけど、リアから見て、うん、ローアームっていうのをバンザイで使いたいんですけど、はい、うんうん、そうなった時に、まあ、エアームだとかだと、このドライブシャフトの位置っていうのがもう同時にこうバンザイしてもらうような位置関係があると思うんですけども、うん、今回2ミリ上げることで、サスアームはバンザイさせるけどもギアボックスが上がることでドライブシャフトの向きを平行にしているというようなところを狙って2ミリかさ上げのプレートがついています。なるほど。というかそのドライブシャフトがなるべく平行である時の方が足の動きがスムーズになるので、そっちの方がまあ車の素直に動くかなっていうところがまあ僕たちが考えているところで、今回はそれを狙ってこういう設定にしています。アッパーデッキの方でいうと、まあ、通常のこう一体もののアッパーデッキと違って、はい、GRK5と GS2M で少しあのアッパーデッキの長さが変わってきちゃうので、はい、まあ、それをどうしようかなというところでこう分割タイプにして、はい、このフロント側を GRK5 用と GS2M 用というところで切り替えてやることで、あの、なるほど、どっちも行きますよという感じになってます。なので GRK5 で組んだ状態のものが、はい、うん、こちらね、 GS2M で組んでもらったものが、うん、こっちになります。なるほど、はい、こりゃいいや。で GRK4 で、はい、使おうと思っているユーザーさんに関してで言うと、 GRK4 ってバーチカルアッパーデッキがちょっと専用になっていて、このフラットタイプだと、あ、そうだ、つけれないので、うん、その GRK4 のお客さんだけこの GS2EVO で使ってるこの樹脂製の、うん、バルクを用意してもらう、なるほど、が必要になってきます。バルクの他にこの
肩持ちのアッパーアームとか使わないんでしたら、このエボの、なるほど、アッパーアームホルダーっていうのも必要になる。なるほどね。これ GS エボの、はい、ノーマルのキットからコンバージョンしたやつで、こっち本当に GRK5 のノーマルの、だからコンバージョンしたやつなんですけど、はい、GRK5 の、とか GRK4 系のスライドラックっていうのも、もちろん作るようになっているので、GS エボを使っているユーザーさんも、この GRK5 とか4のタイプのスライドラックが使えるような穴っていうのが、あ、これ多分使いたい人多いだろうね。そうです。柴田さんの方からもね、こういうあのエボにこのラック使える写真も出てますけど、これも問題なくつくように設計してあります。多分あとね、GRK 詳しい人だったら両方コンバできますって言って、って思うところが、このモーターマウントの位置なんですよ。あの GS エボから GRK4 が出た時に、モーターマウントの位置が8ミリだったかな。ギアボックスに対してモーターマウントの位置関係が8ミリ後ろ下がって、はい、インプットシャフトっていうところが新設計されてて、はい、まあ逆に言うとその、そこの部分が GRK4 と45と GS エボが違ってくるっていうところで、で、それが GS エボのユーザーさんでもできなかったです。モーターを下げることができなかったんですけど、はい、今回、このシャーシの方で、この GRK4、5用のモーターマウントの後ろに下げれる穴位置と、GS エボのノーマルな穴位置っていうのが空いてます。なので、後から、柴田さんから出てる GRK4 用のスパーギアホルダーと減速ギアっていうのを買ってもらえれば、GS エボのユーザーさんでもモーターマウントの位置が GRK5 とか4とかの位置まで下げることができると。この板を買えば GS エボのユーザーさんでも GRK4 とか5のモーターの位置でトラクションアップができると。ちょっとギア関係とかも若干シム調整とか必要になってくるんで、はい、調整するっていうのが必要になってくると思うんですけど、あとですね、サードの置き方で GS エボのノーマルのラックを使うユーザーさんは、あの従来通りにこの平置きで、はい、まあ、この位置にサーボ、まあ、右と左両方置けます、っていうのでサーボ OK というのと、GRK4、5使っているお客さんというのが、この GRK4 と5の、この寝かせておくタイプのサーボマウントというのも使えます。なるほど。で、第4の置き方として、実はシャーシに直接サーボを縦置きできる。サーボが下置きの状態でこう立てて向けるような位置。GS2、エボからコンバージョンしてもらった、ユーザーさんだと、この GRK4 ファイブのスライドラック使っちゃうと、サーボの位置が、この位置からだと少し、合わなくなってきて、はい、結構この辺とか伸ばして使ってる人とかいたんですけど、まあ、これだと、この GRK4 ファイブ近い位置で使えるので、あ、これね。はい。エボのユーザーさんでもこの位置で使えるよというようなところになってきます。で、あと、このシャーシに、あ、穴が開いてますね。何箇所か穴が開いていて、実はアッパーデッキの穴が開いているポイントと、はい、上下のメインシャーシとアッパーデッキをリンクすることですよね、はい、連結してさらにシャーシ合成っていうのを上げれる。なので、まあ、シャーシの合成に関しては結構柔らかい状態のものから、はい、カチカチのやつまで、なるほど、細かくできるので、まあ、この前後のねジオメトリーだとか、はい、アッパーマンとかを触らずにマスクや属性が変える。なるほど、まあ、基本的なこうシャーシの、まあ、機能というか、足は以上なんですけど、もう一つ最大のポイントっていうのが、はい、めちゃくちゃ軽いんですよ。これすごく軽いですね。はい、本当だ、めちゃくちゃ軽いね。これ板厚自体は今回2ミリの、だけど結構ね、硬めのコアも今回使ってて、あ、そうなんだ、2ミリですけど結構硬いようなシャーシになってます。軽さで言うとですね、 GS エボの樹脂シャーシがあって、ちょっとこれがエボ、ね、GS エボの樹脂のシャーシですね、この樹脂のシャーシと樹脂のアッパーデッキっていうところに対して、はい、まあ、今回このセットになっているカーボンのパーツに、まあ、変えてもらうと、トータルで大体なんと 110g 軽量化することができますね。110はすごいわ、全然パフォーマンス変わるわ、はい、特にメインシャーシの部分がすごく軽くなることで、まあ、車の動きっていうのがめちゃくちゃ軽くなるっていうのが多分実感してもらえるかな。なるほど。このシャーシーサスマウントっていうのが、ローハイトアジャスタブルサスマウントっていうところが GRK 純正であるんですけど、基本的にはこのリアサスマウントの後ろ側に GRK の純正のシャーシとかだと搭載できるんですけど、でスペーサーでを入れることでリアのトークを
まあ、自由に調整できるっていう、まあ、優れもののクッションパーツが入ってるんですけど、なんとこれを全部のサスマウントにつけれるような穴が今回ついてます。これ実は全部そのアジャスタブルタイプのサスマウントが、あ、スペーサーで変えるやつだったっけこれ、はい、例えばサスマウントを広くしてロアアームを短くするっていうような、うんうん、まあ、ちょっとクイックな特性にするようなセッティングも、うん、なるほど、できるようになります。なんと UK ワークスのシャーシだけじゃなくて、うん、オプションパーツも2つ追加で販売します。ヒゲ男爵コンペティションバンパーですね、はいはい、あのパッケージ開けたものがこれになってて、はい、めちゃくちゃ軽いバンパーです、うんうんうん、GRK の純正だと樹脂のやつでバンパーって、はい、24g あるらしいですね。これはヒゲ男爵 6g 6g、 6g、 なるほど、全然軽いね、はい、すごく軽いんで4分の1だね、はい、ここもね、すごい軽量化が図れる部品になってます、うん、なってます、これついてるね、はい、これついてますね、はい、はい、ヒゲ男爵ついてます、はい、なんでボディマウントをバンパーから取ってるユーザーさんにも使ってもらえるようにガスト用の穴がかけてあります、ね、でこれ別にこのアルティメットシャーシだけじゃなくて、うん、他のヨコモさんのシャーシとかでも使えることがヨコモでも使えるのこれ使います、使います。まあ、デザインもちょっと凝ったようなデザインにしてます、うん、まあ、気に入った方がいれば CRK ユーザーさん以外でも使ってもらえると嬉しいです。 RDX も使えたっけ。RDX はね、この形じゃないんですよ。あ、そっか、オッケーオッケー。次は GRK ビクトリーハイアッパーサスタワー、うん、はい、ちなみに命名したのはなんか僕になってますね、うん、あ、そうなんだ、はい、V みたいな形だったから、うん、ビクトリーっていうね、はい、で、実際につけたシャーシがこれですね。テストシャイラーがついてるんですけど、うん、まあ、何が変わってるかというと、うん、名前の通りハイアッパーっていうところで、はい、普通のですね、GRK のサスタワーのアッパーアームの穴位置って、この4箇所しか。この上、4箇所ね。4箇所空いてるんですけど、はい、これはもう贅沢仕様で、いっぱい空いてます。あ、その上から下までね。通常の高さの、通常の高さの2箇所でも、うん、まあ4箇所以外にも、もっと穴を増やして、細かく空いてるというのと、もう一つこう、上の位置に、さらに2段追加して、かなり上の方に行けるね。アッパーアーム自体を高い位置で使うようなこともできるようになってます、うん、これ何でしたっけ、アッパーアーム上げることによってフロントのロール剛性がすごくどっしりした感じになるので上がるとこね、はい、フロントの動きが結構しっかりした動きのが好きな方であれば、うん、上の位置で使う。なるほど。逆にこう動きが速い方がいいなっていう人の方を下の段でかつこうアッパーアームの方を短くしていってもらえると、うんうん、そうね、グッドライブね、どんどん動きが速くなって、うん、で、まあ、ピークな動きになるかなって。なるほど。で、その辺を細かく調整するというようなところと、そのアッパーアームをつけるための、まあ、この GS2 エボとかだと、うん、まあ、こういったブレスパーツっていうのが必要になってくるんですけど、はい、うん、このブレスパーツっていうのもこのハイアッパーサスタワー用に新規でついていて、うん、で、アッパー、まあ、サスタワーの方からこのアッパーホルダーの方を、うん、まあ、取り付けるようになってます。こういうふうに、じゃあ、エボでも使えるってことね。エボでも使えます。今結構揺らす車とか上げたいよね。そういうふうにアッパーも上げて使うのが結構メジャーだと思うので、うん、そういった用途でも使ってもらえるので、まあ、コンペシーンだけじゃなくて、まあ、いろいろな使い方ができるので、まあ、一緒に面白いアイテムかなっていう。なるほど。いいですか。はい、現場からは以上です。はい、ありがとうございました。お疲れ様です。はい、お疲れ様です。